こんにちは。リリソンの 3DCG チャンネルへようこそ。今回はチョコレートを作っていきたいと思います。この動画を回しているのが3月8日なんですが、もう少しでホワイトデーですねということで、バレンタインデーにチョコもらった人に思い出してもらおうかなと思って作ります。この動画が公開されるのが、もしホワイトデーより後になってしまったらご愛嬌ということでご勘弁ください。そんな感じで、それでは早速やっていきましょう。まずはブレンダーを開いて、最初に表示されている立方体をそのまま使っていきたいと思います。大きさは今回適当にやるので、SZ で縦幅を縮小して、SY で横をビヨーンと伸ばしていきます。SX でX 軸に伸ばしていって、板チョコっぽくなるように形を整えていきます。このぐらいかな？はい。そうしましたらタブキーでエディットモードに変えて、左上で面選択モードに変更します。で、一番上の面を選択したら、コントロール R でループカットを行っていきます。真ん中に線が出たのがわかると思います。クリックして、ナンバーオブカッツの値をですね、4にします。5個に分けたいので4にしました。そしたら縦もループカットを行っていきます。縦ラインが入るのを確認したらクリックして、さっきと同じように左下のオペレータパネルでナンバーオブカッツを今回は3個に分けたいので2本作っていきます。こんな感じで板チョコの基本の形が出来上がりました。で、この後、この四角それぞれの中に面を押し込んで出していくっていうのをやっていきます。7を押してトップの視点にしたら、こうやって選択して上の面を全部選択します。こうすると上だけ選択されてます。この状態で I キーを押すと面の差し込みというのができます。こんな感じです。ただ、今の状態だと全部の四角、選択した範囲全体を内側に I で差し込んでいる状態なので、このちっちゃい四角それぞれで差し込みたいので、一回クリックして OK したら左下のオペレータパネルでインディビジュアルというものにチェックを入れます。そうするとそれぞれの四角の中で面の差し込みを行ってくれます。はい。そしたら、ちょっと幅が正方形っぽくなってるので、もうちょっと細長くしていきたいと思います。このまま SX で広げるとこんな感じに、またさっきと同じように全体に広がってしまいますので、上のところでトランスフォームピボットポイントが今ミディアムポイントになっているのをインディビジュアルオリジンに変更してあげます。はい、この状態でまた SX で拡大してもらうと、こんな感じで X 軸にそれぞれの四角が拡大できるようになります。で、形を整えていきます。できました。そしたら今回板チョコレートを作っていくので、それぞれの四角を上にグイッと出してデコボコを作りたいと思います。EZ で上に面を押し出します。はい。今垂直に上に上がってるので、少し斜めにしたいので、このまま S で、縮小させます。そうするとこういう風に斜めのラインが出来上がりました。そしたら、次は ES で面の押し出しをしながら縮小させていきます。これ I でも面の差し込みできるので、それでもいいかもしれません。はい、こんな感じで一回り小さく作れたら、今度は EZ で下に面を押し出していきます。ちょっと下に行き過ぎたなと思ったら GZ で高さを調整してあげてください。こんな感じでいきなりチョコレート感が出てきましたね。で、今カクッと下に下がってるので S キーで斜めのラインになるように縮小させます。はい、これでもうほとんどチョコレート感出たと思います。はい、ほとんどできたんですけど、次面取りをしていきたいので、左上でセレクトの中にあるセレクトシャープエッジズというものを押します。今エディットモードでやっています。
そしたら左下のオペレーターパネルで角度をいじっていきます。今何やってるかと言いますと、カクカクっとなっているところだけを選択して面取りしていきたいので、何度以上の角度があるところだけっていう選択方法を行っています。今 89.9 ってなってるんですけど、これだと 89.9 度以上の、角度を持っているところだけが選択されるという状態になっています。手作業でいろいろモデリングしているときは、期待される場所が全て選択されない時もあるので、そういう場合は手作業でシフトをしながら選択して追加していくこともできます。はい、こんな感じで選択しましたら、次カクカクっとしているところを丸くする作業をやっていきたいんですけれども、ベベルというのを行うのですが、それを行う前に大きさの適用っていうのをしないとうまくできなくなってしまうので、大きさの適用をやっていきます。タブキーでオブジェクトモードにしたら、コントロール A でスケールを選択して、適用を行います。これでできました。そしたらタブキーでエディットモードにして、コントロール B でこういう風に少し引っ張ってカクカクしているところを丸くなるようにします。はい。で、一回クリックしたら左下に詳細設定ができるパネルが出てきますので、そこでオフセット、ベベルする長さだったりとか、セグメント、どれだけ細かい感じでベベルするかとかっていうのを設定することができます。あんまり丸すぎてもよくわかんないので、このぐらいにしました。ちょっとチョコレートっぽさが増したと思います。はい、そうしたら次はマテリアルの設定を行っていきます。本当は、テクスチャー、いい感じのやつ探して、ダウンロードしておきたかったんですけど、無料でいい感じのが見つからなかったので、色の設定とかでチョコレートっぽく今回はしたいと思います。まず上のシェーディングタブを選択して、はい、こちらに行きます。じゃ最初にレンダーエンジンとかの設定やっちゃいます。今回はサイクルズでレンダリングを行いたいので、右上のレンダープロパティーズ、電子レンジみたいなアイコンチェックして、レンダーエンジンを EV ではなくサイクルズに変更します。で、左側のここですね、右上のピーポートシェーディングを一番右にします。はい。そうしたら、下のマテリアルのところでコントロールとマウスオイルで大きさ調整して、ベースカラーを茶色にします。で、あとはラフネスの値とかをいじって、光りすぎないように調整したりとかしていきます。もうちょっと暗いかな？このぐらい。はい。めっちゃチョコ感出たと思います。それでは次はですね、今チョコレートしかない状態なので、土台を作っていこうかなと思います。左上でモデリングタブに戻ってもらって、土台を作っていきます。シフト A メッシュで、シリンダーを出します。で、左下のバーティックスの値を上げてあげましょう。82ぐらいにしました、私は。で、S キーで拡大して、チョコレートの土台になるように位置などを調整していきます。だいたいできたら土台も右クリックでシェードスムースをかけておきます。はい、こんな感じですね。で、上のタブでシェーディングタブに戻っていただいて、ちょっと暗すぎるのでワールドの色を設定します。右側の地球儀のようなアイコンを押していただいて、カラーを変えていきます。これでワールド自体の色を変えることができます。ちょっと可愛い系の色にしようかな。あんまり明るすぎると影が綺麗に出ない感じがするので、適当にちょうどいい感じの好きな色に変えちゃってください。次はライトの設定をしていきます。ライトを選択したら右側に出てくる電球のアイコンのようなものを押します。で、この中で Use Nodes を押してもらって、そうするとライトのノードが下に出てきました。で、ライトの種類いろいろあって、今ポイントになってるんですけど、サンとか、スポットとかエリアとか、ライトの種類選んだり、色味を変えたりすることもできます。
私は最近スポットライトにハマってるのでスポットで作っていこうかなって思います。ライトも普通のオブジェクトと同じように G で移動させたり R で回転させたりできるので、自分の好きなところに、ポジションを移動させてあげてください。はい。で、まだ暗いなって感じなので、さっき出てきたライトのノードですね。このエミッションのストレングスの値を上げてあげるとめっちゃ明るくできます。で、いろいろ設定したら、0キーを押して一回カメラ視点でどうやって見えるか確認してみます。今カメラからこういう風に見えています。ちょっとはみ出てるので N でサイドバーを出してビューでロックカメラというビューにチェックを入れます。ここにチェックを入れるとカメラ固定されるので、動かしていくとカメラの視点から見たまんまカメラの位置を決めることができます。ちょうどいいなってところになるようにカメラを動かしていきます。で、大体の位置が決まったらロックカメラというビューのチェックを外します。このチェックを外すのを忘れて動かしてしまうと、せっかく決めたカメラの位置が変わってしまうので気をつけてください。はい、こんな感じで設定いろいろできましたら、次にデノイズ作業っていうのをやっていきたいと思います。レンダリングした後に白いノイズがたくさん入ってしまうのを軽減させるためにデノイズっていうのを行っていきます。右側のプロパティエディターの写真が重なっているようなアイコンを押していただいて、パッセージの中にあるデノイジングデータというものにまずチェックを入れてください。そしたら上のコンポジティングというタブを開きます。で、上のラインにある Use Nodes にチェックを入れたら、レンダーレイヤーズとコンポジットの間に Shift-A フィルターの下のデノイズを挟み込みます。で、今イメージとイメージがつながっちゃってるんですけど、ノイジーイメージとイメージ、デノイジングノーマルとノーマル、デノイジングアルベドとアルベドをつなげてあげたら、またシェーディングタブに戻ります。これで今、デノイズは完了しました。はい。で、そうしたらプロパティエディターの右側、コピー機のようなアイコンを押してください。ここでアウトプット先のフォルダーとか、ファイルフォーマットの設定を行っていきます。ファイルフォーマットは、今回画像でこのまま出す方は、ピングのままでレンダリングしてもいいと思います。もし、アニメーションとかつけて出す場合は、FFmpeg ビデオとかにして、エンコーディングを MPEG-4 とかにして出してあげるとアニメーションで出せると思います。画像で出す方はピングのまま左上のレンダーの下にあるレンダーイメージというのを押してくれればレンダリングが開始します。私は今回簡単なアニメーションというかカメラワークを作ってアニメーションとして出していきたいと思うので、はい、これからその作業をやっていきたいと思います。どんな感じにするかっていうと、こういう風に、ちょっと雑なんですけど、せっかく土台を丸くしたので、土台の周りをカメラがくるくる回って、チョコレートがくるくる見えるようにしたいと思います。モデリングタブに、移ったら、Shift-A カーブのサークルを選びます。で、今ちょっと隠れちゃってて見えにくいんですけども、S で大きくします。で、さっきなんとなくカメラの位置を決めたので、その辺に移動させていったらいい感じに見えると思うので、S で拡大して、GZ で上に上げて、だいたいカメラが今あるところと同じところにポジショニングします。はい。じゃあカメラが今作ったパスの上を動くような設定をしていきます。右側のプロパティエディターで、これですね、修正テープみたいなアイコンのオブジェクトコンストレイントプロパティーズというものを選択します。そしたら Add オブジェクトコンストレイントを押して、右の方にあるフォローパスを押します。ターゲットというところを選択して、ベジエサークルを選択します。ベジエサークルっていうのは、今作った丸ですね。はい、右側はフォローカーブと、フィックスのポジションにチェックをつけてあります。で、N でサイドバーを出して、カメラの位置を0にします。
今カメラが上の方に行っちゃってたので、ここ XYZ を全部0にします。上からビッてなぞって0にすると全部一気に変えることができます。はい、そうすると、はい、丸いパス上にカメラが降りてきてくれました。今度はカメラがオブジェクトの方を向くような設定をしたいと思います。今ね、こうやってずれてしまっているので、設定変えていきます。はい、カメラを選択した後に、土台でいいかな。土台をシフトをしながら複数選択をして、左上のオブジェクトからトラックの中にあるトラックトゥーコンストレイントを押します。はい、これでカメラが土台を見てくれるようになりました。おっと、0キーでカメラ視点で見てみたら、本当に土台を見ていて全然チョコを見てくれていないので、チョコでやり直します。カメラ選択してシフトをしながらチョコ選択して、オブジェクトの中のトラックからトラックというコンストレイント。これでチョコを見てくれたんじゃないでしょうか。はい、0キーで見てみたら、チョコをちゃんと見てくれていますね。これでカメラがパス上動いて、ぐるぐる回ってもカメラがずっとオブジェクトを見ててくれるようになりました。はい、それでは早速カメラを動かしてみましょう。はい、右側のさっき追加したフォローパスというところの中にあるオフセットですね。オフセットの値を変えるとカメラがパス上でこういう風に動いてくれます。はい、どこに行ってもオブジェクトを見てくれているのがわかります。次は上のタブでアニメーションに行ってアニメーションをつけていきます。多分もうちょっと簡単なやり方あると思うんですけど、アニメーションがまだ苦手なので、ちょっと自己流でやっていきます。まず下のところを数字を0に合わせて、右側のフォローパスのとこのオフセットの値をちょっと変えます。これ0秒。一番最初どの角度から始めるかっていうのを設定しています。少し斜めから見えたいのでここで。で、オフセットの上で右クリック、インサートキーフレームを打ちます。はい、0が終わったら20にして、今度右側のオフセットの値を少し上げて、インサートキーフレーム打ちます。はい。こんな感じですね。再生してみると分かったと思うんですけど、ちょっと動いたと思います。で、今度40で、オフセットの値をまた変えて、右クリック、インサートキーフレームでキーフレーム打ちます。で、そういうのを、20飛ばしぐらいでちょっと続けていきます。もうちょっと簡単なやり方あると思うんですけど、ちょっと今出てこないので、これでやってます。とりあえず100までやろうかな。もっと簡単にいい感じのアニメーション作れるよっていうの知ってる人がいたら、ぜひコメントしてください。とりあえず100までできました。再生するとこんな感じ。ちょっとカクカクってなってるな。まあいいか。はい。で、右下見てもらえると、エンドが今250となっているんですが、250フレームまではやらないので、100と変更します。はい。そしたらこんな風に簡単に、カメラがぐるぐるっと回る状態ができました。はい。そしたらさっきと同じように、右側のプロパティエディターのコピー機みたいなマークですね。アウトプットプロパティーズを開いて、さっきのままだとピングのままになってしまっているので動画にします。FFmpeg ビデオを選択してエンコーディングを MPEG4 にしました。そしたら画像をレンダリングするときと同じように左上のレンダーに行っていただいて、アニメーションなのでレンダーアニメーションを選択します。これでアニメーションのレンダリングが始まりました。100フレームあってアニメーションになると画像と違ってレンダリングに、すごく時間がかかります。今レンダリングしているウィンドウの左上を見てもらうとわかるんですけど、フレーム1となっていますよね。このフレームが100になるまで待たなきゃいけなくなります。はい、それではレンダリング時間かかりますので、美味しいコーヒーと美味しいチョコでも食べて待っていましょう。はい、レンダリングが完了しましたら、保存します。イメージ、セーブ。はい、出来上がったものがこちらになります。簡単なアニメーションがつきました。
いかがだったでしょうか？結構簡単だったんじゃないかなと思います。だけど意外と面を差し込んで、それぞれの四角の中で押し出すとかっていうのが私は最初すごく難しく感じたので、動画にしてみました。もっといいやり方あるよとか参考になったよとかコメントいただけると嬉しいです。あと、よかったら高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。リリソンの 3DCG チャンネルでした。バイバーイ。